皆さんこんにちは、リトルビーガーデンのみーこです。今日はもうね、タイトルにもね、ででーんってね、あったと思うんですけど、じゃーん、ついに憧れのカンテ様、買った肉、とうとうね、我が家にもこのカンテ様降臨っていうことで、今日はこのカンテ、ここに持ってきただけでも6個あるんですけど、これを鉢にね、植え替えていきたいと思います。カンテをね、植えていく前に今日の土の配合をご紹介していきます。今日の土の配合はカヌマ6に培養土4、ちょこっと燻炭を足しています。鉢底石にはヒューガの軽石小粒をね、使っています。で、最初に配合した土を入れて6鉢用意しました。とりあえず鉢底石と土は入れてるんですけど、まだね、オルトラン入れてないので、オルトランを最後に入れていきます。結構カンテはね、なんかこう肥料が好きっていうのを聞いたので、今回ね、培養土でもちょっと半分半分にしようかなって思ったんですけど、やっぱりね、これから暑くなるにつれてこう群れがね、気になるので、若干カヌマ多めで配合しています。土を変えたいんですけどね、なんかおすすめの土、培養土とかってありますかね。なかなかね、こう売ってる培養土買うと外れがあったりするので、ちょっと使いにくかったですね、これは。はい、このね、土がね、まだ濡れてて、ね、結構なんか苔とか生えてて、どうなんだろう、ちょっと避けとこう。なるべくお粉を取らないようにね、してあげたいですね。枯葉はね、どうしよう、取ろうかな、取っていいのかな。なんせ初めてお迎えするカンテ様なので。うわ、こういうもうカリッカリのやつは取ろうかな。これもカリッカリだけど、ちょっとこういうのは残しとこうかな。色がまだピンクっぽいやつ、黒い葉っぱだけ取ろうかな。彼女やめて、そこ入んないで。いやー、テーブルの下に彼女がね、ちょっと入ってプルプルしようとしてた。大丈夫、どうだろう、これぐらいでいいかな。あんまりね、根っこも取りたくないの。こんな感じ、これぐらい、こんな感じですか。ほんとまだちっちゃい。これ3号鉢なんですけど、3号鉢でもね、まだちょっと大きいぐらいなんだけど、カンテは結構なんかね、根の張りが早くって、ちょっとね、大きめのに植えてあげた方がいいっていうのをね、よく聞くので、今回鉢底石もそんなにね、入れなくて、土多めでね、入れてますからね。しっかりね、夏のうちに根を張って冬越ししてもらおうと思ってます。てか夏無事に越せるのでしょうか。そもそもそれが心配なんですけど、あ、結構でも根っこ張ってますね、うん、今日も本当に雨止んで日が出てあったかいので、この後ね、お水たっぷりあげて。なんかカンテって枯れ葉取っちゃダメとか言うけど、どうなんだろう。いやー、なんか育て方のコツとかね、本当に詳しい方いたらね、ぜひコメントでね、教えてくださいね。ああ、そんなことしちゃダメだったのにみたいなこと言われたらどうしようちょっとショックじゃったね。よいしょ。で、いつも鉢底石はあのヒューガの軽石を使ってるんですけど、あれのいつも小粒を使ってて、小粒よね。この間行ったらね、砕流があって、あら、もしかして鹿沼の砕流よりヒューガの軽石の砕流でちょっとね、多肉育ててみようかななんてね、密かに思ってたりして。なんか軽石の方が飛びそうにない、
本当にカノもすぐフッてやっただけでも飛んでっちゃうので、ちょっとねブロワーがこうシュッシュッしてる時に横に外れたらね土まで飛んでっちゃういう感じなので、ちょっといろいろね試してみたいなって思っているとこです。この間鉢底石を買った時にちょっとね一緒に買ってくればよかったんだけどね、雨降ってたので外に置いてるんでね、ちょっとねやめました。とりあえずない必要なものだけ買って、お粉もねすぐ取れちゃうので、なるべく本当にねこのお粉はね取らないようにしてあげないと、やっぱ日当たりのいいところに置いてあげた方がいいのかな。結構こうやってね根っこがもうね取れちゃいますね。いや枯れた葉っぱ全部取りたいけど枯れ葉取るの大好き。こんな感じここまで根っこを持ってグッとね引き下に引き込む感じでね植えていきます。なんかいつも作業してる時にねなんかささやき声になっちゃうんだよね。さっきもちょっとね土混ぜたりとか配合しとる時に、やっぱりもう外は暑いですね。裏庭で作業しようとか言ってテーブル買って作業してたら、なんとまたねブラッククイーンの植え替えした時に顔中また刺されてて、もうね10箇所以上刺されててね、それがね今もまだ痒くって、ブラッククイーンの葉っぱの間、葉と葉の間にいっぱい土が入っててね、それをフーフーしてて、こうそのゴミがね顔にパチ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 来てるのかなって思ってたらね蚊だったみたいでもうね後がすごい大変だった。痒くて痒くて、特にお風呂上がり痒くなっちゃって、もうね本当に裏はちょっと要注意ですね。まさかこの時期にねもう蚊がいると思わなかったので、いやあれには参った参ったって感じで、あの帽子にネットがついてるやつ買いましたよ。すぐにもうその週の日曜日にねホームセンター行ってね、もう最強ですねあれで。ネットもね帽子の中にしまい込めるので普通の帽子としてもかぶれるんだけど、ちょっとあんまいけてなかったのでね普通ではかぶれないけどそうここら辺の農家のねお父さんなんかがよくねネットかぶってて、そんなに虫いるのかなとか思ったけど、これだって感じでね去年思いましたね。去年本当にね去年の秋はね30箇所以上刺されててね本当にやばかった。まさか今年もね刺されるとは早々に。だね裏のおばあちゃんがよくねお花いじってて、やっぱね同じ帽子かぶってましたね。もう本当にねか、あの裏と玄関と2階とここのリビングの窓のとこにはあの虫除けぶら下げたりこう網戸に貼ったりしてるんだけど、あれどうなんだろう、効くんですかね。今年初めて、今まで4回だったから全然ねそんな蚊に刺されるってこと本当に1年に1回あるかないかぐらいだったからね、びっくりしちゃった本当。まさかね、しかも顔だしね。でちょっと油断してたらね、家の前で作業してる時もね手に蚊が止まってたりとか、危ない危ない。はい、とりあえず6個のカンテ様植え替え完了しました。これからこのねカンテ様のね成長も果たして上手に育てられるのでしょうかっていうとこなんですけど、またね動画にねしていくので、よかったら高評価とチャンネル登録よろしくお願いします。今日も最後までご視聴ありがとうございました。それでは次の動画でお会いしましょう。またねー。